9月27日の誕生花サフランを紹介します。サフランは美しい紫色の花を持つ植物で、料理や医療に使用される貴重なスパイスとしても知られています。特徴、葉は線形の細長い葉を持ち、中央に白い筋が走っています。葉は冬に育ち、春になると枯れます。花は直径5から7センチメートル程度で、薄紫色または小紫色の花びらを持ちます。中央には鮮やかな赤色の雌しべがあり、これがサフランスパイスとして使われます。花は一般的に3枚の戸花被片と3枚の内花被片を持ち、形状はほぼ同じです。茎はサフランの花茎は短く、花が地面に近い位置で咲きます。開花時期は9月から11月の秋です。花言葉、喜び。鮮やかな色合いと美しい花姿が喜びを象徴しています。希望、サフランの花が咲く姿が希望の象徴として捉えられています。歓喜、その鮮やかな花が持つ華やかさが歓喜の気持ちを表しています。歴史と文化、サフランは古代ギリシャやローマ時代から珍重されてきた植物で、食用としても薬用としても使用されてきました。サフランの名前はアラビア語のサフランに由来し、古代エジプトやアッシリアでも使用されていた記録があります。料理の色付けや風味付けに使われる一方、絵画の染料としても使用されるなど多岐にわたる用途を持っています。育て方、植え付け場所は日当たりが良く風通しの良い場所を好みます。排水性の良い砂質土壌が適しています。肥沃な土壌である必要はありませんが、土壌の pH が中性から弱アルカリ性であると良いです。水やりは、サフランは乾燥を好むため水やりは控えめにします。秋の開花期にのみ適度な水やりが必要です。基本的には肥料は不要ですが、花が終わった後の成長期に軽く施肥すると良いです。まとめ、サフランの赤い雌しべはスパイスとして非常に高価で、パエリアやリゾット、スープなどの料理に使用されます。古代から織物や絵画の染料として使用されています。鎮痛や消化促進などの効果があるとされ、伝統的な医療でも利用されています。サフランはその美しい花と実用性から多くの人々に愛されています。特に料理好きな方にはぜひ栽培してみていただきたい植物です。